にちは、フリーチャンネルです。今回はアナと雪の女王のサプライズエッグを紹介します。スーパーのお菓子売り場で見つけてきました。まず一つ開けてみます。これオラフ。中の紙を見るとラインナップはこんな感じです。以前紹介したイタリアのチョコエッグと内容が全く同じです。ここに書いてありました、イタリア製のサプライズエッグでした。ということで前回のものとオラフが被ってしまいましたが、これは立つことができません。では残りの2つを開けます。私はアナが出てほしいです。せーの、アナ。あれ誰だ。あ、ハンス。ハンス被ってないじゃん。あ、これと似てるかも。あ、僕はオラフ。ギューッと抱きしめて。大好きだよオラフ。ハナ。なんかいい匂いするわね。チョコレートだー。僕はオラフ。ギューッと抱きしめて。大好きだよオラフ。僕もオラフ。お前が偽物だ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 。倒れたら偽物。もうちょっと。もう倒れた。ということで今回アナ、ハンス、オラフが出ました。3つ分のチョコを開けてみました。せーの、いただきます。おいしい。苦い。苦い？苦い。え、何が苦い？苦い。え？苦い。苦いでしょ。うん。苦いんじゃなくて。葉っぱ味がする。じゃあ白食べてみて。白？白は美味しい、うん、白は苦くない。でも白もなんかやだ。不思議な味がします。アナと雪の女王のサプライズエッグの紹介でした。バイバイ、また見てね。